こんにちは。ご無沙汰です。ご無沙汰しております。ちょいと近くを無断で通り過ぎるんで、お断りの電話。出張ですか？いや、今日は休みなんで母親をちょっと気晴らしに。あ、そうですか。河津。修善寺の農協の売店にちょっとこれからやります。はーい。ありがとうございます。わざわざ。タケノコの時期でもちょっとね、お邪魔したいですね。あ、ぜひぜひお願いします。はい。ごめんなさい。ほんと近くなんだけど通り過ぎます。とんでもないです。ありがとうございます。はい、どうもまた。はーい。